台風19号による農林水産関係の被害額は870億円余りに上ることが分かりました。今回の19号は被害のその範囲も広いし、また内容についても今までの15号なり17号とはちょっと異質なものも出てまいりました。23日に開かれた自民党の部会で、農水省は台風19号による農作物や農業用施設の被害は37都府県で876億円に上ると報告しました。内訳は米や野菜などの農作物が80億円、農地の損壊が125億円、漁港施設が74億円などとなっています。農水省は被害はさらに広がると見ていて、被災した農家などへの支援を急ぐとしています。